まずはこちら、ユウの自慢の母国飯は母国飯。これもう結構やってますけど、本当に毎回知らない料理ばっか出てくるんだよね。そうなんですよ。多分今日も知らないと思います。知らないですからね。せーの、ユウの自慢の母国飯は。自慢のお国料理教えてちょ。ジャパニー TV プログラムインタビュー OK？ どちらのお国からいらっしゃったんですか？僕の出身はスペインの北側ですね。アストリアスという地方、すごく綺麗なし、あとはスイスランドみたいな感じだね。緑が多いんだし、海もあるんだし。アストリア。わあ、すごい綺麗なところ。最高。まるで絵画の風景。いいとこだね。ビューティフル。日本に住んでる。そうです。そうなんですね。ほぼ4年前ですね。そうなんです。この T シャツおしゃれです。はい、ありがとうございます。ずっと日本に住みたいなって。へっちゃら。すごいな。日本のアニメってああいうところにまで轟いてんだな。自慢の母国飯住んでてなんでこれ着るってこと本当好きスだからペインのね。イメージはさ、パエリアとかだね、アヒーヨとかだけど、特におすすめはカチョポという。わあ、知らない。カチョポ。カチョポは牛肉、生ハム、チーズ、牛肉全部積んでフライでて、粉熱いですけど、そうすごく美味しいよ。じゃあ美味しいわ、フライだからね。サイズは腕みたいにこっちからこっちまで。そんなに大きいんですか？これはでかい。そうです。一人でフライドポテトと、いや、そうこんな長さだからみんな少し太いんだね。それ結構すごい量だね。カチョポ。牛肉を広げの。これさ、かなりなんかもたれちゃいそうね。チーズのせーの。これでかいね。これみんなで食べるのね。もちろん。一人って言ってなかった今。あ、一人で来るでしょ。このでかさ。アゲーノ。いや、むちゃくちゃだよね、スペイン。うまいんだろうけど。意外といけちゃうのか。いや、意外といけちゃわないよ。日村さんはいけるかもしれない。俺これ待てよって感じだな。フライだからな。スペインのがっつり飯。うまいけどね。